いや、もうすっかり憲兵団だね。アルミ、どうしてストヘスクに？兄、エレンを逃がすことに協力してくれないかな。このままボールシーナ内の検問をくぐり抜けるにはどうしても憲兵団の力が必要なんだ。あんたさ、私がそんないい人に見えるの？いい人か、その言い方は僕はあまり好きじゃないんだ。自分にとって都合のいい人のことをそう呼んでいるだけのような気がするから。だから兄がこの話に乗って。いいよ、乗った。行こう。この地下道は外扉の近くまで続いているんだ。なんだ兄、さっさと地下道の中へ来いよ。まさか暗くて狭いところが怖いとか言うなよ。いや、私は行かない。そっちは怖い。地上行かないなら協力しない。何言ってんだてめえは。ふざけてんじゃねえ。たく、傷つくよ。一体いつからあんたは。兄、なんでマルコの立体起動装置を持ってたの？捕まえた2体の巨人が殺されて調べられた時、マルコと一緒に整備した僕には傷やへこみで分かった。さあね。でも1ヶ月前にそう思っていたんなら、なんでその時に行動しなかったの？今だって信じられないよ。きっと何か見間違いだって思いたくて。兄、お前が間の悪いバカでクソつまんない冗談で敵、とにかくこっちに来い。この地下に入るだけで証明できることがあるんだ。こっち。そっちには行けない。私は戦士になり損ね。もういい、これ以上聞いてられない。雲、もう一度ズタズタに削いでやる。女型の巨人。アルミ、私があんたのいい人でよかったね。ひとまずあんたは賭けに勝った。でも私が賭けたのはここからだから。失敗だ。次の段階に移らなきゃいけない。立体起動装置は壊れてねえな。女型の巨人を引きつけるぞ。あいつを捕らえる最後のチャンスだ。急いでくれ。
行こう。僕たちの任務は兄を捕獲することだ。パッ、はい、僕たちにはもう後がない。これが最後の機会だ。ここで必ず奴を捕らえよう。巨人がこんな内地に。ありえませんわ。絶対にここで取っ捕まえてやる。クソ、メガタのやつ高速を振りほどきやがった。に逃がすもんか。必ずここで捕獲する。罠を使えば攻撃のチャンスが生まれるはずだよ。そこを狙って奴を疲弊させるんだ。メガタの巨人を逃がすな。絶対にここから外へは行かせん。
っと来やがったか。ここで仕留める。あまり兄の体力を奪えなかった。注意して戦おう。兄、お前はいつも周りがバカに見えて仕方ないって顔してたな。頼むぞ。了解。いつもつまんなそうにしてた。そんなお前が生き生きしてる時がある。その格闘術を披露する時だ。そんなものに意味はないと言ってたけど、俺にはお前がそう思っているようには見えなかった。お前は嘘をつくのが下手なやつだと俺はそう思っていた。兄を追い込んだぞ。今だ。これを縛って地下に運ぶ。そっちを押さえろ。君も手が空いてるなら当てつか。頭あそこだけにいたの。もしそうじゃなきゃ壁の中すべてに巨人が。あなたはニック司祭。あの巨人にニックを当てるな。本格的な修復作業は日没後に行うとして、そろそろこの巨人は何ですか？なぜ壁の中に巨人がいるんですか？そしてなぜあなた方は。私は忙しい。貴様らのせいで教会も信者もめちゃくちゃにされたの。ふざけるな。何の真似だ。お前らは我々調査兵団が何のために血を流、巨人に奪われた自由を取り戻すためだ。そのためなら剣を下ろせ。分かった。死んでもらおう。嘘嘘冗談。ねえ、いつの間にか忘れてたよ。こんなの初めて壁の外に出た時以来。怖いな。
ああ、来たか。実は君に頼みたいことがある。ストヘスクに与えた被害も大きく、我々はもう少しここに留まらねばならない。そこで君にはウォールローゼ南区の隔離施設にいるミケたちに今回のことを伝え、要は早馬を飛ばして104機を監視してる奴らに今回の顛末をそのまま伝えろってことだ。異論はねえな。いい返事だ。よろしく頼む。この任務を終えたらそのまま施設にいる104機の兵士たちに合流してもらう。念のため全ての装備を整えておくように。準備。アルミ、さっきの講義なんだけどさ。わっ、あ、ごめん、聞いてなかった。ああ、別に構わねえけど。なあ、あいつどうしたんだと思う？確かに最近、アルミンのやつ夜遅くまでなんかやってて、あの様子、ちょっと心配だな。いつからいたの？もしかして見てた？嫌なことってわけじゃないんだけど、少し前にキース教官に呼び出された日があっただろう。あの時、その時の僕の意見が実際に採用されて、ちょっとしたその評判を聞きつけたハンジさんに調査兵団全体の演出、そんな大役、君を見込んでまた頼みがあるんだけど、全体演習が失敗しないように手伝ってもらえないかな。本当？君に頼んで。それじゃあこれからよろしくね。迷惑。
心臓を捧げる覚悟はできてる。おい、おい、